أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。本当に大きな恩が私たちにあります。それは何かと言います。神様は私たちに約束されたメシアを信仰する機会を与えてくれたことです。それによって、彼によって神様はイスラムの最高を予言、約束をしたのです。約束されたメシアは神様の約束、そして聖なる原者の予言に基づいて、聖なる原者の従者になりながら、イスラムの最高のために使わされたのです。そして神様の約束に基づいて、そして聖なる原者サラサラムの予言に基づいてこそ、約束されたメシアが設立したジュマーティはカラファット制度が確立されたのです。これは約束されたメシアは、聖なる原者の予言と神様の約束が果たされたということであり、私たちは世界各国にあるジャマート支部において5月27日に、カラファデーを祝います。5月26日に約束されたメシアは逝去され、そして5月27日に神様の約束と助けに基づいて、ムザ・モルハキム・ヌラディンさんが初代カリフに選任されました。そして約束されたメシアの任務を継続する、約束をし、ベートしました。そして初代カリフが逝去された後、二代目カリフに、手に、ジャマートは誓いを立て、そして、内側からのいくつかの問題はありましたが、私たちは神様の、助けを得ることができ、その光景を目の当たりにしました。そして、二代目カリフのカラファット制度は、52年間続きました。そしてその間、アハマディア教会は、昼夜を問わず発展し続けてきました。そして二代目カリフが逝去された後、三代目カリフの時代が始まりました。この間も私たちはジュマートの発展を目の当たりにし、敵対者とは何とかしてジュマートを潰そうと企みましたが、しかし、歴史を見ますと私たちはジュマートが発展し続けたことを知っています。三代目カリフが逝去された後、もう一度神様は、自身の力をお見せになりました。そして四代目カリフの時代が始まり、敵対者たちは再度ジュマートを潰すための様々な目論みをしましたが、すべて失敗に終わり、この敵対によって四代目カリフはパキスタンからヒジュラットせざるを得なくなり、イギリスがそれに選ばれて、世界は、ジョマートの発展を目の当たりにしました。そしてジョマートの発展を止めようと目論んでいた人たちは、この発展を見て、非常に落胆しました。そして四代目ケーフが逝去された後、神様は約束を果たすために、五代目カリフの時代が始まりました。そして私には
多くの様々な短所があるにもかかわらず、多く助けてくれました。そして、ジョマートの発展は、どんどんと続いていったのです。多くの何百万人の人たちの心に、アハマディア信仰の種を植え、何千もの村、町に人々を導き、カラファットの助けを、光景を見せながら、カラファットとの関係を築くことへの情熱と、そして誠意ある、人たちのジョマートを作ったのです。そしてその光景を神様は私たちに見せ続けています。このカラファットとのこの関係、そしてジョマートの発展は起こるべきして起きたのです。なぜかというと、そのように神様が約束されたからです。そしてその予言も聖なる預言者がなされたからです。ですから神様は自分の約束を忘れたり破ったりはしませんし、そして一番愛しい預言者、ハズレット・モハンマド・ラスール・ラ・サラ・サラムの予言を満たすのに躊躇はしません。聖なる預言者サラ・サラムはある予言をしました。それは何かと言いますと、あなた方の中にナブワットは続き、神様が望むまで、つまり聖なる預言者の時代です。そして、それが終わり、そしてカラファタラミンハジナブワが始まります。そして神様が望むがままに、この恩恵もある日終わりを迎えます。そして、定めに基づいて様々な王政が作られ、そして人々はそれによって、窮屈を強いられるが、この時代が終わると、そして二つ目の定めに基づいて、さらに、悪性が様々に、続く。しかし、神様の慈悲が波を打ち、そうすることによって神様は再びカラファタラーメンハジナブーを確立し、こう述べられた聖なる現象は、その後、口をつぐみました。ですから私たちは、この予言が満たされているのを見ることができる非常に幸運な人たちです。誠に聖なる預言者サラサラムの従者である人のジョマートとつながりを持つこと、そうすることによって私たちは神様の祝福を受け続けることができます。私たちは約束されたメシアが使わされた後、カラファットの間違ったコンセプトはイスラム界でも消え、そして今は政府がありますが、その政府が悪性であっても神様の追求から逃れることはできません。神様は必ず猶予を与えますが、悪人たちを捕まえます。いつか。ですから、聖なる預言者が述べたように、ラファタラ・マンハジの部話が確立されて、そして聖なる預言者の従者でありながら、従者である約束されたメシャを使わされたのです。そして約束されたメシャはこう述べています。私が、あと、聖なる預言者の約束に基づいて、ハラファの制度が続きます。私はハートムル・ハラファであると。私の後に来る人は誰であっても、神様がカラファットの地位を与える人は、私の従ってその地位を得ることができるんです。ですから、世俗的にどれだけ力を入れようが、カラファットの確立というのは、約束されたメシアと切っても切れません。約束されたメシアの逝去が近づくと、約束されたメシアはカラファット製造が継続されることを予言しながら、こう言いました。神様は二つの力をお見せになりました。一つの力は預言者を通じて自らの力をあらわにし、そして預言者が亡くなった後、様々な困難が立ちはだかったとき、そして敵対者が勢いづいたとき、そしてもうこれで全てが終わったと。もうこれによってジュマートはもう終わりを迎えるだろうと人々は確信し、そしてジュマートの人々も、失意に覆われてしまい離れる人たちも出てきます。その時、神様はこの二つ目の力をお見せになるのです。そして崩れかかっているジュマートを救うのです。ですから最後まで耐え忍ぶ人、この神様の奇跡を見るのです。ハズレタ・アブーバカル・サディクの時代にあった時のように。
そして聖なる元首サラッサラムの、死は突然の死であり、その直後に多くの人たちが、えジョマートを離れ、そして教友たちも失意に追われてしましたが、その時神様、ハゼタ・ブーバクル・スディークを立て、再び力をお見せになり、崩れかかった、イスラムの夜会を再び、支えたのです。ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا つまり恐怖の後、恐れの後、再び神様は彼らの足場を固めるでしょう。ですから、神様の古からの習わしは何かというと、神様が様々な力を見せることによって、敵対対者の一時的な喜びを失意に変えるのです。ですから神様は古から続いている習わしを変えることはありません。ですから私が述べたように、決して悲しむ中で、決して心配する中で、なぜかというと、あなた方にとって二つ目のこの力を見ることも大事であり、そしてそれはより良いことなんです。なぜかというと、それは永久的に続き、それは審判の日まで途切れなく続く方です。ですから、この二つ目の力は私が、旅立つまで見ることができないからです。ですから私はこれを見て約束されたメシアの年齢のことで何か論争を引き起こすなら、その人たちに対するアンサーもあります。つまり、これくらい残っているのではなくて、旅立ちのことを言ったり、年齢ではなくて、仕事が、任務が完遂されたことを重点に置いています。ですから私が旅立った後、神様はこの二つ目の力をあなた方に見せ、これは永久にあなた方と共にあるでしょう。これは約束。これは神様がブラヒネ・エンビエットで約束したからです。これは私のための約束ではない、あなた方のための約束であります。つまり神様が言ったように、私はこのジョマートを審判の日まで他の人々より優越させるでしょう。これは永久に約束された日々であり、神様は約束を果たすお方であり、聖意あるお方なのです。神はあなた方に約束したもののすべてを見せるでしょう。これは世界の最後の日々であって様々な困難が始まりますが、世界がまだ世界が続くでしょう。神様が約束した、神様が知らせてくれたすべてのことがなされるまで、この世界は存続するでしょう。これは約束された、神様が約束されたメシアにした約束ですし、そのいくつかは果たされて、またいくつかは果たされるでしょう、今後。ですから私が述べたように、神様の約束に基づいて、約束されたメシアが旅立った後、カラファットの時代が始まり、初代カリフの時代、そして二代目カリフの時代、ジョマートはさらなる発展を続け、世界の多くの国々に支部が設立されて、三代目カリフの時代にはさらなる飛躍を遂げました。四代目カリフの時代には、様々な新たな発展の扉が開かれて五代目カリフの時代であります。また、ジャマートはどんどんと、飛躍して発展していっています。敵対者の様々な目論見にもかかわらず、ジョマートは、その勢いを止めることなく、いつものように、世界の遠く離れた国々にいる人でもカリフを見たことがない人にも神様は導きを与えてカラファットのハートのもとに集わしているです。それはイスラム内外両方です。何千もの何百万人、何十万人人たちを神様は導かれたのです。そして約束されたメシアと約束したように、それを果たしながら、毎日ジョマートの助け、助力への様々な光景を見せているのです。私はそのいくつかの事例を紹介したいと思う。それによって神様がいかに約束を果たしているかを見ることができます。神様はカラファットを以後栄光を続かせる約束をしています。ですから、どのようにして人々の中にそのカラファットとのつながりを深くしているのかです。ブルキナファソというアフリカの国がありますが、そこの宣教師さんによりますと、私の支部に初めて MTA が設置されて、人々が初めてカリフを見たとき、彼らの目には涙が浮かんでおり、表情は喜びで溢れていました。何日間か後、ある使節団がやってきて、
彼らに MTA に対する感謝を述べました。私たちはカリフたちに会うことはできませんが、MTA を通じて私たちはカラファットを見て、私たちの心に平安が持たされて、ですから私たちは MTA を見ること、視聴することによってカリフと会うのが日常になっています。このように神様は愛を育んでいるのです。私と会ったことがない人でもカラファットに対する情熱を育んでいるのです。またどのようにして神様は、アハマディアに導くのか、ガンビアという国の代表者によりますと、サンバさんという方がいましたが、彼は、偶然にも MTA で私を見て、こう述べました。この人物に神様が助けがあることは何の疑いもないと言い、彼は自分の14人の家族、親族と含み、アハマディアに入信し、そして仕事もうまくいくようになりました。彼曰くこれはすべてアハマディアのおかげでありと。そしてアハマディアこそがこの暗闇に覆われている世界の中の灯火と述べています。またカラファットへの助けというのは、人々が感じていることがあり、ドイツにおいて、布教担当によりますと、これはドイツにいるアラブ人の例ですが、彼が開いていた展示会にやってきて、聖クラーンのドイツ語訳を彼は持っていきました。昨年、ドイツの年次総会において、彼は年次総会に招待されると、彼は試験があったがゆえに、これは去年ではなくて、つまりそれより1年前の話です。年次総会には参加できないと断り、しかし、自分の家族とお兄さんを代わりに出席させたのです。年次総会において、彼のお兄さんによりますと、私のスピーチを聞いた後、この人物には神様の助けがあると。そしてこのカラファットは真のカラファットである。すると彼はその日の晩にアーマディ教会に入信したのです。この情熱というものは神様だけが人々の心に植え付けることができ、そしてなぜそうするかというと、これは神様の約束であるからです。また他のアラブ人のメンバー、家族です。家族のメンバーは初日に、ベイトしませんでしたが、ジョマートについて様々な質問をして、そして私はアラブ人との、会食がありますが、彼はテドフィーについて、質問したかったのですが、他のアラブ人の方が質問したので、私はそれに対して詳細に答えました。それを聞いて彼は納得して、彼はベイト式典の前よりアハマディア教会に入信したのです。またガンビアの、代表によりますと、ガンビア支部の代表によりますと、どのようにして神様は人々をアハマディア教会の方に導き、カラファット君の助けのへの約束を果たすのかについて、彼によりますと、ある場所があります。ゲドゴールという場所です。そこでジュマート支部が設立されると、私たちの友人であるアジャティファイさんは、ジョマートに対する敵対行動を始め、ジョマートパンフレット文献を触ることすらしませんでした。しかし私たちの、布教グループはめげずに布教を続けました。するとある日、新規改宗者たちのためのタルビアットのプログラムが開催され、すると、その人に対して何も読まなくていいですから、私たちと一緒にミッショナスに来るだけでいいですから、プログラムに参加してください。そこであなたに対してタブリーグもしませんと。そしてそのようなトピックについては話さない。私たちのプログラムに参加するだけでいいと言って、そうすることによって彼はミッショナスに到着すると、私はあなた方のこのプログラムには参加しません。隣の部屋で、テレビ室でテレビを見ますと言って、彼はそこで、他の人々はミッショナスに来るプログラムを受けに行ってしまいました。その間彼はテレビで MTA が放送されており、私の説教が放送されていました。
すると彼はその後テレビを見終わった後、この人物、つまりハズールは嘘つきなんかではない。これは真のカラファットであると。私はもう背を向けることができないという。彼は自分の家族10人と共にアハマディア教会に入信したのです。これは人間の見業である。これは人間ができることではなく、これは神様の見業で約束を果たしているのです。カラファットとの関係が深まった一つの出来事があり、カメルーンという国のワンデルという町において、8つの家族がアーメダ教会に入信しました。新規改宗者によりますと、MTA が私たちの子供の人生を180度変えて、そして彼らの宗教的知識が深まっていますと、その中の一人の若者、アブドゥル・レフマンは今、大レベルをしていますが、彼は私の説教を楽しみにして主張します。金曜日の日、彼は私は説教を聞くために家に帰りたいと言い、彼は学校を休むことはできるが、説教を休むことはできないと。そうする彼は早退して、家に戻ってハズールの説教を聞いています。アブドゥレフマンによりますと、私は説教を聞くことによって私の信仰が堅くなになり、知識も増えています。私は、いくつかの間違ったことをしていますが、今はもうしていません。彼らはインシャアラ一つ発展し、どんどんと自分の信仰を高めて、信仰の最前線にいることになるでしょう。また神様がどのように人々に宗教を与えるか。ブルキナファソという国においてある町で多くの布教活動が行われましたが、何の結果も得ることができませんでした。すると、宣教師さんがある町を離れるときに何人かを自宅に紹介しました。すると、ウォンさんが後日、宣教師さんの家にやってきて、MTA をつけました。すると彼は MTA を視聴し、ハズールを見ると、私を見ると、この人物を私は以前夢で見たからということがあり、彼は他は何も言わずに何も聞かずに彼はアハムディア教会に入信し、そして自分の村の多くの人々もアハムディア教会に入信したのです。この村では今、支部が確立されました。そして同じように、神様の助けを見ることができます。人々の心にどのようにカラファトとの関係を築くのか、どのようにして真のイスラムの教えを教えるのか、そのことについて、キルギスタンという国がありますが、スルタンさんによりますと、キルギスタンは、キルギスタンの地方の町の話です。私の息子と妻はすでにアハムディア教会に入信しました。私は2017年に毎週アハムディア教会のミッションハウスに行くようになり、彼らは、妻と子供は12キロ、ミッションハウスまでかかりますが、私たちはハズールの説教のレコーディングを聞いていました。私はそのハズールの説教を聞くと、私の気持ちが強くなっていくのを感じました。今年の、つまり2022年の話ですね。5月2日に、私はラマザン中に、私はイードの日にベートしました。私は以前から入信したかったですが、今まですることができませんでした。しかし私の今、魂で起こっていることは述べることはできません。言葉では言い表せないです。私は、マイナマーズ、私のイスラムの知識が増えるように、祈っています。あとギニ・ビサウという国があります。どのようにして神様がカラファットを通じて心を開いているのかについて、ウスマンさんによりますと、彼はノーモバイ新規改宗者でありますが、彼は別の地域に住んでいます。彼が多くの親戚がアハムディア教会に入信するのを知ると、彼はモルビーを集めて、その地域に、連れてきて、モルビーたちを連れてきて、アハマディアの敵対行動を始めたのです。しかし私たちの宣教師は別に敵対行動はしてもいいですが、私たちの言いたいことを一回聞いてください。
そこで人々は最低でも敵対行動、活動はしますが、パキスタンみたいに闇雲にするのではなくて言い分は聞くのです。モールビたちは、それは聞く、彼らは聞くのを断りました。しかし、ウスマンさんは、その招待を受け入れて、アハマディア教会のメッセージを聞きに来ました。すると、約束されたメッシャの出現について聞かされると、彼は、金曜日に来ました。そこで私の説教が MTA でその時放送されていました。そして彼に私たちアハマディア信者はこのようにカリフの説教を聞くのです。ですから短時間でもいいですが私たちと一緒に聞いてくださいと。すると彼は分かりました。では短時間だけと言い、しかし彼は聞き始めると時間をすっかり忘れて注意深くハズールの説教を聞き続けていました。彼は説教を聞いた後、アハマディア信者はカーフェルなんかではないと。不信者なんかではないと。なぜかというと、あなた方のカリフは聖なる預言者の共有の歴史を紹介しています。アハマディア信者の中でも、なぜ私たちにイスラムの歴史を教えるのかと、いう人がいますが、これは他のムスリムにとって多くの布教の手段となっており、だから伝える必要もありますが、私たちの知識も全然知らなかったことも知るようになっているからです。ですから、このようなことを彼曰く、教友たちのこのような素晴らしい生涯を述べることはできないという、彼は敵対行動も活動をやめて自分の家族と共にアハマディア信者になったのです。神様のおかげで彼は自分の地域でタブリーグもしています。活発的なメンバーの一人であります。また、今後のキンシャサ宣教師さんによりますと、どのように神様がある地域で布教活動を始めました。その時、アハマディアないムスリムの団体が迫害行動を始めました。すると数ヶ月後、ウスマさんという方が、アハマディア教会と連絡を取り、彼は、家族と共に入信したと言いました。その理由を聞くと彼曰く、私の妻は衛星チャンネルでテレビを見ているとき、偶然にも MTA がつきました。私はアハマディア教会の敵対活動をしているのを知っていましたから、妻は私にそのテレビを見せました。私はその時私の説教が放送されていました。彼は説教を聞くと、私は今日私の耳にかかっているこの言葉、これこそがイスラムの真の姿だという、カリフの説教を聞いた後、私はアハマディ教会の真実性には何の疑いも持たなくなりました。このようにして神様は人々の心にカラファテの愛と信仰を植え付けたのです。何千キロ、何万キロも離れている人、カリフに会ったことがない人です。このようにして自分の気持ちをあらわにするのです。セネガルという国がありますが、そこに中でゴノさんはこう言います。あなたの説教を聞くために、私の心は非常にそれを味わいます。この気持ちがずっと続くように、説教を聞くと私の目には涙が浮かび、私はあなたを愛しています。どうか神様、そして聖なる預言者、約束されたメシア、カリフたちの愛が永久的に続きますように。あなたの祈りによって、つまりハズールの祈りによって、私の商売もうまくいくようになっています。これはすべて、神様が約束されたメシアにした約束を果たしているのです。また、あるベルギー支部の代表によりますと、モロッコ出身の、ムスタファさんという方がいます。彼は長い間、アハマディア教会について調べてベートしました。私は多くの聖職者たちと時間を過ごしましたが、カリフの説教は、それは聖クラーンの解説ではなくて、人間を神様にどんどんと近づけてくれるのです。これを主張した後、私は礼拝を味わうことができるようになり、正夢を見ることもできました。アハマディが私の人生を180度変えてくれて、このように神様は約束に基づいてこのように約束されたメシアのこのカラファットを助けているのです。このように人々を導くのです。もう一つの出来事があります。ギニビサウという国があります。宣教師さんによりますと、
21の支部でMTA を設置しました。昨年ある村では多くの方々がアハマディア信者になり、しかし4つの家族はそれをアハマディア信仰を拒否しました。私たちのチームがそこに MTA を設置しに行くと、ムハンマド・サリューチ・アリスさんという宣教師さんがこの4つの家族も皆、モスクへ招待し、私たちの MTA のチャンネルを見て、そして私たちのハズール、約束されたミッションを見ることができるようにと。衛星テレビが設置されると、マグリブの時間帯がありました。礼拝を捧げるためにテレビを切ってナマーズの後にまたテレビをつけると、私の説教が放送されていました。すると、アハマディア信者の人々はそれを見続けました。そして宣教師さんにこう言いました。私、英語でついていますが、私は、翻訳してカリフが何言ってるか伝えましょうと言いました。しかし彼は神に誓って私は何言ってるか分かりませんが、彼は嘘ついてるのはありえないという。これがアハマディア教会のカリフなら、アハマディア教会は絶対に嘘のジャマートではないと。私は今ここでアハマディア信仰を受け入れますと。このようにして神様は人々の心を変えるのです。アラファットというのはタブリーグの大きな手段です。このようにして、イスラムの真の教えを見て、清潔な魂を持つ人たちは約束されたミシャのジュマーテに誘われるのです。ガンビア支部の代表にありますと、ある町において、タブリーグ氏にチームが派遣されました。約束されたミッションの実現について話し、そしてシュライトベートが聞かされると、村のチーフの人が、彼はイマームではありましたが、彼はこう言いました。聖なる預言者サラサラはイマン・マハディが出現する予言をしていました。そして私は初めてその出現を聞いています。アハマディを見てから彼は非常に感銘を受けています。アハマディア信者こそが真のムスリムであると。なぜかというと彼らにはカラファットの力があり、それは人々を一つにして、そして彼らは私の写真、つまりハズーの写真が見せられると、彼はこう言いました。彼には真実が見えると。すると、その村の多くの人々がベートしてアハマディア信者になりました。また、聖クラーンの翻訳を3つのその地域の言語に翻訳されると、アハマディアこそが真の宗教であると。なぜかというと、他のムスリムたちはそうしませんでした。そして彼らは聖意あるアハマディア信者になったのです。なぜかというと、他のムスリムの団体の聖職者たちは私たちを騙すからです。また、アフリカのマリという国がありますが、そこの宣教師さんによりますと、ある日ある人物がラジオアハマディアにやってきて、私は入信したいと言いました。なぜかというと、アハマディアのおかげで私は地獄の豪華から守られているからです。その理由を尋ねると、私の聖職たちの一部は、こう言いました。礼拝はもうしなくていいと。彼らは礼拝をしていないのです。礼拝をやめたのです。しかし、ラジオアハマディアを通じて、カリフがその礼拝の重要性について話している聞き、この後、私は礼拝をやめることは地獄に行くことだと一緒であり、私は今日からアハマディア信者であり、決して礼拝を怠ることはしませんと言いました。ですから、古山のアハマディア信者のことも、見直すべきです。モーリが私たちを不信としていますが、このようにイスラムの大事な支柱の中の一つである礼拝を拒否しているのです。ですから神様のおかげで恩恵によって人々を導いている。そして宗教に間違ったコンセプトから植え付けられるから守っているのです。ナイジェリアにおいて、そこの宣教師さんによりますと、MTA を通じて多くの支部に MTA が設置され、人々はハズーの説教を聞きます。他の番組も視聴します。ある人物によりますと、私はアハマディア、教会に対する多くの批判をしていました。しかし、説教
を聞いた後、ハズールの説教を聞いた後、私の心は平安に満たされて、私は真の宗教を見つけたと思い入信しました。また、このように神様は導くのです。ガンビアという国において、ママスオさんは自分の夢について語ります。ある日夢で、私は一人の人物がやってきて、彼の手には、私の手を強く握り、こう言いました。アスラムアレイクムワラハマトゥラー。すると彼は誰であるか認識することができませんでした。人々に誰であるか聞くと、これはアハマディアシ教会のイマームだと。それと次の日、宣教師さんがやってきて、私はその人に私の夢を聞かせました。それと MTA をつけると、その時金曜説教が放送されており、私をハズールを見ると、これこそが私が昨晩夢で見た人であると言い、アハマディア信仰を受け入れました。カメルーンという場所に主任宣教師によりますと、アフリカある町で多くの人々が MTA を主張しており、また人々入信もしています。そこの宣教師さんによりますと、MTA を通じて私たちの信仰は強くなり、ハズールの説教や様々な番組を通じて私たちの心は光明が灯まされて暗闇が取り払われました。MTAこれはあたかも MTA 前は私たちは動物である MTA を通じて私たちは人間になったように感じています。神様はこのようにカラファトを通じて人々の心をカメルーンという国の宣教師さんによりますと、ある時私は金曜説教していましたが、徐々に人々がモスクワへ入っていました。するとある人物がコートを着ており、ターバンを巻いていました。説教後、私はなぜこのような服装を着ているのかというと、彼はこう言いました。私には精神的指導者がおり、彼はこのような格好をしているからです。もし彼について知り合いたいなら、ケーブルテレビで、ケーブルチャンネルで、MTA という番組がやっており、彼は様々な活動をしています。彼を見ると、あなたは、彼が神様から使わされた人だとわかります。すると私はタクワラサラとダス10か条の制約からの写真を、ハズールの写真を見せました。このモスクはこのイマームが作ったのですと。彼は知らなかったんです。アハマディア教会でと。私はアハマディア教会の宣教師であると言い、彼は非常に喜び、彼は、アハマディア教会に入信したのです。これがいくつかの出来事を紹介しましたが、約束されたメシアのこの言葉、神様の助けを見ることができます。神様の約束、そして神様の約束の助けの約束があるから、それによってイスラムの、発展が必ず起きることで、多くの人々の心にアハマディア教会を誘っており、正しい人々を導いているのです。このアハマディア教会のカラファット制度の118年の歴史というのは何を語っているかというと、神様が助けているということです。神様が助けているということです。神様が私にもこの責任を全うする力をくださいますように、そして一人一人のアハマディア信者が完全な誠意を持ってカラファットとつなげることができるように、そして審判の日まで、畏敬を尊びながら、畏敬を尊ぶ人がカラファットに与えられて、そしてすべてのその約束を神様が果たしてくれるように、その約束されたミッションにした約束に基づいて果たしてくれるように、そしてカラファットを通じて世界に一つの、旗のもとに人々が集まるように、そして聖なる預言者サラッサラムの旗を、のもとにみんなが集まるように、礼拝の後、私はいくつかの葬儀礼拝をしたいと思います。
まずはチョードリー・ナシール・ザフラ・カンさんです。彼はカナダに最近いました。90歳で亡くなりました。インナリライナリヒラジ。神様のおかげで彼はシー制度の一員でありました。彼の祖父の、彼の祖父はジョマートのナズレアラとして務めていた。チョードリー・ザフラ・カンさんの彼は甥でありました。彼の父はカラチ支部の代表でもありました。初代カリフのひ孫でありました。イドリース・アデル・チョディ・ファテ・モハマド先生は、ジュマートの初期の宣教師の人であり、イギリスの宣教師でもありました。多くの人々はハマデ教会に入信しました。ネスリー・ネスルラさんは長い間、セキヤ・ムラーマ・ラホールとして務め、カザー委員長の委員長でも、委員会の委員長でもあり、そして三代目カリフの時代に様々なことを成し遂げた中の一人に含まれています。1974年に起きた事件に基づいて、彼はイドリス・ナスラさんは三代目カリフと共にその部屋にいたとされています。また多くの委員会のメンバーでもあり、三代目カリフ。ガスレスリーコンフェレンスにもラホールで行われました。それにも参加しています。4代目カリフの時代に、4代目カリフがロンドンに移住するとき、ラブアからカラチの、グループにも含まれていました。彼は本当に誠意ある人で、カラファトとの深くつながっていました。私は個人的にもそれを見て目撃しました。どうか神様が彼の家族、子供たちもこれからつながり続けるように。2つ目は、ガンバリ・イドリサーブ、カラチ出身です。彼はチョーディリ・ズィーザ・アムド・バジュアさんの息子であり、90歳で亡くなりました。彼は約束されたメシアの共有であったチョーディリ・モハムド・フセン・サン・レッダランドの孫でありました。神様のおかげでワシヤ制度の一員であり、遺族には妻と2人の息子と2人の娘がいます。彼は1959年に35年間ずっと政府関係の様々な役職に就いていました。彼は常に本当に誠意ある人々で素晴らしい役職者でありました。それはなぜかというと、良き道徳は父にはのおかげであり、彼が行政関係の仕事に就いたとき、私がイドリースが亡くなったと聞いたとしても、イドリースが誰かから賄賂を受けたと聞いた方が私は残念だという。これが父からの教えであり、息子の彼はそれをずっと続けました。また、ハズル・チョーディとフラカンさんの有名な本、タディセ・ネーマの英語訳も彼はしました。1998年から2007年まで、カラチのセキリア・ムレハージャとしても務めました。彼は何度か政府の重要ポストに聞きつき、4代目カリフに手紙を書き、4代目カリフにビスミラーと書いたため、それとあるモルビーが、彼に対して告訴し、そして長い間その、訴訟が続いていましたが、彼は常に一人一人に対して慈悲深く接していたのです。その訴えてきたモルビーに対しても、聖職に対しても、その訴訟が終わると、モリは非常に貧困に困窮していたため、その人に対しても、彼は、支援金を送ったのです。どうか神様が彼に慈悲と許しを与え、遺族も彼の善行を受け継ぐように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر